知っておきたい犬の雑学5選。1、実は犬は2歳くらいの言葉理解力がある。文じゃなくて散歩、ご飯みたいな単語で理解している。2、犬は人のあくびが映る。これは犬の共感力がある証拠とされている。3、子犬は生まれてすぐは目も耳もほとんど使えない。数日から数週間かけて発達していく。4、実は犬は人間の汗の匂いで感情の変化を感じ取れる。ストレスや緊張で変わる汗の匂いを嗅ぎ分けている。5、実は犬は悪いことした時の空気をすぐ察する。だから急に偉くなったら疑え。